殺人球菌の特徴。宿主の死後12時間または体外の環境下では1時間程度で消滅する。乾燥状態では生きられない。30度以下になると活動が鈍り徐々に消滅する。生存可能時間は温度が下がるごとに短くなり、20度でおよそ10時間、10度では1時間、0度の環境下では1分ほどで消滅する。右頸部に黒いシミが残る。胃の粘膜にわずかなダメージが残る。他の患者に症状が出ていない。感染経路は飛沫や接触ではなく、何者かが意図的に飲ませた。1リットルほどの水差しに5ミリリットルを一口飲んだだけで1分以内に心停止。グレートギフト。最初に殺人球菌を作ったのは果たして誰なんでしょうか。まずは一番最初に亡くなった愛宕克己元総理の愛人であった安住杏里です。アルカナムという会員制ラウンジのオーナーです。安住杏里が怪しい点は、藤巻が奥野理事長に殺人球菌のことを報告したときにそのそばにいたということです。つまり安住杏里は藤巻が殺人球菌のことに気づいたということを知っているという点です。さらに安住杏里は愛宕元総理の遺体を素手で触りました。もしかすると感染するかもしれないという状況の中で素手で触ったということは、最初からこの殺人球菌が人には感染しないことを知っていた可能性があるのではないかと思います。だからこそ素手で触ったということなのではないでしょうか。ただ安住杏里に医学的知識があるとは考えられません。すなわち殺人球菌を作ったのは安住杏里ではないと思います。ただ殺人球菌を使ったのは安住杏里かもしれません。つまり作った人物と使った人物が別々という考え方です。続いては久留米誉です。久留米誉は藤巻が殺人球菌の画像を見ているのをこっそりと見ていました。つまり藤巻が殺人球菌に気づいたことを知っています。久留米誉であれば殺人球菌を作り培養することも可能なのではないでしょうか。そういう点では非常に怪しい一人です。非常に怪しい表情で藤巻のことを見ていたり、理事長が藤巻に隠蔽するように言ったということも気づいています。続いては伊集院薫です。伊集院薫は藤巻を呼びに来ましたが、その時一瞬目線が下に落ちました。その時モニターには殺人球菌の画像が映っていました。伊集院が入ってきた時の状況がこちらです。確実に殺人球菌が映っているモニターが見えたと思います。もしこの画像が殺人球菌であると気づいたのであれば、十分伊集院も犯人の可能性があるのではないでしょうか。続いては神林育人です。警視庁警務部厚生課職員相談支援センターの警部補です。かつては捜査一課の刑事でした。そして今回明鏡医科大学附属病院内の連続不審死を調べるために後輩の月足周平を連れてきました。月足は専門家の2人、白鳥と藤巻に意見を聞くために来たということですが、月足が話を聞いている間の神林の目がかなり鋭かったように感じます。話を聞いた後の表情がこちらです。話を聞いた後、神林は月足の方に視線を送りました。もし神林が最初に殺人球菌を使って殺人をした犯人だとすると、
当然のことですが、奥野理事長の殺人は自分ではないと。自分以外に殺人給金を使って殺人をした者がいるというふうに考えたとすると、自分の殺人も奥野理事長を殺した人物になすりつけようとしている可能性はあるのではないかと思います。今の状況で一番不利なのは殺人給金を培養した藤巻辰臣です。今の状況で警察に通報したら、間違いなく藤巻辰臣が疑われることは間違いありません。白鳥実は殺人給金の画像を見たときに、すでに理事長を殺害することを思いついたのでしょう。そして藤巻に対し殺人給金を培養させました。水曜日の教授会までにと言った時点で、すでに理事長を殺人給金で殺害することを思いついたのは間違いありません。教授でもない藤巻を教授会に出席させました。最初から理事長を殺害し、藤巻に殺人給金を培養させるつもりだったということでしょう。殺人給金を見ただけでここまで思いつくということは、かなり悪知恵の働く人物であることがわかります。確かに奥野理事長を殺害したのは白鳥実です。しかしこの発言から、白鳥実は最初に殺人給金を作った人物ではありません。つまり白鳥実は真犯人ではないと考えられます。あと殺人給金のことを知っているのは事務長の本坊匠です。藤巻のもとに脅迫状が届きました。私の給金を勝手に使いましたね。代償を払っていただきます。つまり最初に殺人給金を使った真犯人は、藤巻が殺人給金のことに気づいていることを知っています。ちなみにこの脅迫状が入り口にあったと藤巻の元に持ってきたのは、事務員の関根みどりです。事務員ということは事務長とつながっている可能性はあるかもしれません。怪しいのはこの5人です。安住安里、本坊匠、久留米誉、伊集院薫、神林育人。殺人給金を作った人物は医学的な知識があると考えられます。そうなると怪しいのはこの二人です。久留米誉と伊集院薫です。この二人でどちらが怪しいかといえば、春さんが演じる久留米誉です。真犯人は久留米誉だと思います。その理由としては、安田が急変した時、病室に盗撮用のカメラが仕掛けてあったということです。つまり真犯人は病室に怪しまれずに入れる人物だと思います。そんな人物は病院の関係者しかいません。藤巻が殺人給金のことに気づいたことを知っているなどのことから、真犯人は春さん演じる久留米誉だと考えています。グレイトギフト第2話、新たな犠牲者は1月25日木曜日夜9時から放送です。楽しみに待ちましょう。ご視聴ありがとうございました。